まさに一寸法師。歴史サロンの間です。今回は低身長武士トップ4を紹介していきたいと思います。男性にとって身長って高ければ高いほど武器になりますよね。高身長イコールかっこいいって思われがちですから、もうモテまくりです。まあ私みたいに身長180センチもあるのに全然モテない貴公子みたいな人もいます。武士の時代って身長ってもうそのまま武器になります。背が高いということはそれだけ力も強く腕は長いですから戦いでは有利になるんです。今でこそ男性の平均身長は170センチですが、武士が活躍していた時代って平均身長がめちゃくちゃ低いんですよ。男性でだいたい150センチ後半くらいだったと言われています。みんなもうちょっと低ければミニモに入れちゃいます。ですので、例えば漫画とかだと、戦のシーンってめちゃくちゃ迫力あるように描かれていますが、実際はもっとコンパクトだったのかもしれません。ここからが本日の本題です。武士の時代、平均身長が低かったということはですよ。活躍した武士のほとんどが、もともと低身長だったと言えますよね。そして、その中でも、さらにズバ抜けて、身長が低かった武士を紹介していきます。そして最後に、そこから現代人の私たちが学ぶべきことをお伝えしていきます。それでは早速やっていきましょう。1. 徳川綱吉。最初に紹介するのが元祖動物愛護主義者と言っても過言ではない徳川綱吉です。彼の身長はなんと驚異の124センチ。これいまいちピンとこない小ささなんですが、だいたい今の平均で小学校2年生の子が身長123センチだったので、小学校の低学年くらいといったところでしょう。そう考えるとめちゃくちゃ小さいですよね。でも実はこれめちゃくちゃ嫌われていたがゆえに嫌がらせでそうなっているのかという説があります。これなぜかというと、綱吉に会ったオランダ人は特に綱吉の身長については触れていないんですよ。むしろすごく立派な風貌だった、こうやって記録してあるんです。実はこういうあいつムカつくからチビってことにしてやろうぜっていう嫌がらせは世界史の中にもあって、例えばアレキサンダーの名前で知られるイスカンダル大王も一部の記録では低身長であったと記されています。ですのでここまで小さい身長だと記録されているのは、単に綱吉のことをめちゃくちゃ嫌いだった人の記録が残ってしまっていたからなのかもしれません。まあそれはそれで結構悲しいですよね。生類憐れみの霊と子供の人権、天下の悪法として名高い生類憐れみの霊ですが、それを制定した綱吉は当然のように嫌われます。ありとあらゆる生き物を大事にしなければならないこの法律はなんと虫まで範囲内だったと言われています。つまり蚊が腕に止まっていても叩けないし、ゴキブリが出てもゴキジェットかけられないんです。もう黙って見ているしかない、そういった状態です。これ夏とか本当地獄でしょうね。かの水戸黄門で有名な徳川光圀はこれに抗議するために犬の毛皮を何枚も綱吉に送りつけたそうです。それはそれで結構サイコパスですよね。実はこの生類憐れみの霊は当然のことながら人も範囲となっていて、特に子供が重要視されていました。その結果捨て子禁止令が綱吉の死後も継続したため、子供を捨てるのは悪だという道徳的価値観を芽生えさせたきっかけになったと言われています。これはこれで素晴らしいことですよね。綱吉は鬱が激しい人物だったと言われていて、真面目すぎたがゆえに生類憐れみの霊のような極端すぎる法律を作ってしまったのかもしれません。2. 池田輝政。次に紹介するのがこの池田輝政です。身長はなんと140センチという超低身長。現代で言うとこれ10歳の子供の平均身長と大体一緒です。そう考えると小さいですよね。この池田輝政は結構優秀な武士として知られていて、織田信長、豊臣秀吉、徳川家康の全天下人の人に仕えています。もともとは父親が織田信長に仕えていて、その縁からなのか元服すると織田信長の近従となります。近従というのは主君のそばに仕える立場の人のことなので、若い頃から結構な出世頭だったんです。彼は背は低かったんです。でもですね、器は大きかったんです。こんなエピソードがありました。父の仇の報酬が少ないと直談判、池田輝政が徳川家康との関係を築こうとしている際、池田輝政はある人物の存在を知ります。その人物というのは永井直勝です。この永井直勝はなんと池田輝政の父親を討った張本人、いわば親の仇です。普通そんな人物に出くわしたら仇を討とうと考えますし、憎くてしょうがないはずです。しかし池田輝政は全く違う点に腹を立てたんです。それが何かというと、永井直勝の報酬に関してです。池田輝政は徳川家康に対して、私の父を見事に討ち取った永井氏の報酬あまりにも少なすぎる、もっと報酬を上げるべきだ、こうやって直訴したんです。つまり父親を尊敬しているからこそ報酬が少ないと怒ったんですよ。これどうですかね。もう器がでかすぎますよね。
3、源の義経。次に紹介するのが、戦の申し子と名高い源の義経です。牛若丸という名前でも結構有名ですよね。彼の身長はだいたい147センチと言われていて、これまた小柄なんですよ。これ、現代で言うと猫ひろしと同じ身長です。本当に小学生くらいの身長ですが、彼は後の家来となる弁慶と戦って勝利してます。ちなみに弁慶の身長は2メートルを超えていましたから、もうびっくりするような身長差ですよね。そんな源義経は、源義朝の九男として生を受けます。ですが、父親は戦死してしまい、その時に鞍馬寺に預けられ、なんと天狗の剣術の稽古を受けていたそうです。義経って本当に伝説やら言い伝えが多い人物で、そこがピックアップされることって結構多いんです。ですので今回は少し違った視点で取り上げていきます。軍神義経。源義経は武士たちの戦のあり方を大きく変えた人物であると言えます。例えば、鵯越の逆落としというものがあるんですが、これ義経が実行した作戦の名称みたいなもんなんです。一の谷の戦いで、義経はなんと騎兵を用いて崖を駆け下りていきます。その先にあったのが兵士の本陣です。かなり少ない数の騎兵だったんですけど、突然崖の上から騎兵が全速力で駆け下りてくるもんですから、兵士側は大混乱に陥ります。そして陣に火が回ってしまい、兵士は撤退を余儀なくされたんです。また屋島の戦いでは、民家に火を放つことで兵士に大軍が待ち構えていると誤認させ、またもや大パニックに陥れさせたんです。その後で源氏は少数の兵を率いていることがバレるのですが、この時兵士は調子によって船の上からこの扇を射抜いてみせよ、こうやって煽ってきたんです。やってることが生きったヤンキーと変わらないですよね。この時に矢を放って見事に命中させたのが、ユンデの中でも後に名手と語り継がれる那須の与一でした。これには源氏側も兵士側も大盛り上がりだったんですが、調子に乗って踊っていた兵士側の武士を義経が与一に命じて射殺したんです。それに対して兵士側は大激怒します。おい、今盛り上がっていたのに卑怯じゃねえか。まあこうなりますよね。そしてそこから戦が再開されるんですが、兵士側の拠点を制圧して義経は勝利するんです。また壇ノ浦の戦いでは水軍を編成します。その際に義経は兵士の船を操作している人間を射殺すように命じます。その結果兵士の船が操縦不能となり、義経が勝利したと言われています。実はこのように義経はおとぎ話だけではなく伝説だけではないんですよ。4、豊臣秀吉。織田信長の家来の中でも一番の部下というイメージが大きい豊臣秀吉です。身長は140センチとやはり小柄です。しかも実際に対面したイエス使いのルイス・フロイスは、秀吉は背が低く見た目も醜悪だった。こうやってわざわざフロイス日本史に書き残しているんです。これわざわざあいつチビでブサイクだったわって書き残すなんて、宣教師のくせにしてめちゃくちゃ性格悪いですよね。あと髪も薄かったらしく、信長も猿はマジでハゲだギャー、そうやってわざわざ書状を書いたそうです。もし信長が目の前にいたら、部下にそういういじり方するから物理的に炎上したんだよ、こうやって言ってやりたいですよね。背が低く髪も薄い秀吉はどうにかして人々に威厳を知らしめたいと思い、なんと付けひげをすることを思いついたんです。あの肖像が確かにひげが描かれていますけど、実は偽物だったんです。実は今につながる太閤検地、秀吉が行った政策の中で何が最も素晴らしかったかというと太閤検地です。これ結構地味に思われがちですが、今こうして戸籍やらなんやらがきちんと存在しているのは、この太閤検地があったからといっても過言じゃないんです。この太閤検地が行われるまでは土地の権利関係がめちゃくちゃ複雑だったんですよ。納税一つ見ても、農民たちが有力農民に納税して、そこから領主に納税するって感じでごちゃごちゃだったんです。これめちゃくちゃややこしいですよね。この太閤検地によって、まず農地を計測する際の単位が統一され、土地の生産性は極高に統一されたんです。そして土地や納税の権利関係が整理されて、誰の農地なのかが帳簿に記されるようになったんです。こういう土地に関する正確な情報が政治の中心に集められていたからこそ、今現在の行政が成り立っていると言っても過言ではありません。今ね、こうして普通に暮らしていることは秀吉のおかげなのかもしれません。今回の教訓、今回は低身長武士を4人紹介してきました。一般的には身長が低いことはデメリットになることが多いです。でもこの4人はそんなことですね、気にしてないんですよね。そんなこと関係なく、自分ができること得意なことで成果を残し偉人になっているんです。私もそうですが、自分のここが嫌いって部分ありますよね。嫌いなことを直すことよりも得意なことを伸ばす、もうね、これでいいんだと思っています。なんか有名な人や有名な経営者によくあることなんですが、一つのスキルはズバ
抜けているのに、それ以外は全くできないみたいな人ってよくいるんです。他のこと何もできなくても得意なことを極めることは強力な武器になるんです。あなたの得意なことは何でしょうか？ぜひコメント欄で教えてください。今日の名言、背が低い視点だからこそ見える世界もあると思うな。さらば。